皆様こんにちは。時間になりましたので、そろそろ始めさせていただきたいと思います。エネルギー基本計画見直し、民主的プロセスの在り方を問うということで、院内集会、始めさせていただきたいと思います。今日の主催は E シフト脱原発新しいエネルギー政策を実現する会、そしてキャンジャパン、グリーン連合、この3つのネットワークとなっております。私本日司会をさせていただきます FOE ジャパンの吉田と申します。どうぞよろしくお願いいたします。今日の集会なんですけれども、エネルギー基本計画の見直し、日本のエネルギー政策、大きな方向性の見直しがまさに今佳境に入ってきております。エネルギー基本政策分科会、こちらは3月26日に全体整理が出され、そして4月中にも次の会合が開かれる予定となっております。そしてもう一つ、2050年を見据えて情勢を議論しているエネルギー情勢懇談会、こちらは4月10日に最後の会合が開かれて、4月13日に提言が取りまとめられたところです。いずれも再生可能エネルギーを主力電源と書きながらも、原子力そして石炭火力は今まで通り維持していくという方針に大きな違いはないということで、産業界の委員からは、さらにですね、原発依存度低減も反対だと、新増設ももっと書き込むべきだというような意見もまだまだ出されています。そんな中でこの E シフトとして、当初から昨年の今ぐらいの時期からやっぱり注目してきたのは、民主的なプロセスの在り方ということでした。狭いその審議会の中、だけで、議論をして、そして、国民の意見を聞く場はパブリック最後のパブリックコメント、のみでは、あまりにも少なすぎるということで議論をしておりました。で、昨年の6月には、民主的なプロセスをということで審議会にのメンバー構成のことも含めて経済産業省に、要望を、出しました。で、その後もですね、経済産業省の、資源エネルギー庁総合政策課の方々と、意見交換をしてですね、そういった市民の声を伝えてきました。そんな中で、私たちが注目してきたのは2012年に行われた国民的議論だったんですね。で、これは、例えば政権交代があろうとも、すぐに変わるようなものではない、さまざまな手法で、国民の、意見を聞こうということで、設計されたものだったんですね。で、まさにそこに携わっていらっしゃった元国家戦略室担当の、井原智仁さんに今日は来ていただいてますので、その時の国民的議論の意義、そしてそれをどのようになプロセスでまとめていったのか、最初にお聞きしたいと考えています。で、続きまして、本日も、資源エネルギー庁の総合政策課の赤松さんと上田さんと2人お越しくださっていますので、これからのプロセスがどうなっていくのかお聞きしたいと思っています。で、その後にですね、外務省気候変動に関する有識者会合について山岸さんから、そして原発のコスト計算について松久保さんからお伺いするという流れになっております。本日お忙しい中、衆議院議員の横光克彦さんいらしてくださってます。どうもありがとうございます。皆様こんにちは。ご紹介いただきました立憲民主党の衆議院議員の横光克彦でございます。今の環境委員会に所属しておりまして、こういった気候変動、そしてまたそのことに対する原発の問題等をこの前質問させていただきました。政府がですね、基本計画をこれから2030年、2050年向けて作ろうとしておりますが、私はその時、実はちょうどその質問する直前にですね、外務省の有識者会議の方々が提言されたんですね、外務大臣に、河野外務大臣。
その提言が素晴らしい提言だって、それを引用して経産省にぶつけたんですが、ほとんど答えてくれませんでした。それぐらい今の政府の中では経産省、それから外務省、外交の分野での外務省、それから環境省、この3つがですね、このエネルギーに携わるような状況なんですが、それぞれが意見が違うんですよ。ですから、そんなことでは内閣不一致じゃないかという意識を持ってますんで、なんとかこの経産省は主観ではございますが、多くの方たちの声でですね、本当にしっかりとした基本計画、原発をなくして、そして、再生可能エネルギーにシフトして、化石を減らして、そういったことをやらなきゃ世界から置いていかれる、これはっきりしておりますので、私たち立憲民主党は原発ゼロという基本法を出しましたので、これからまたこれを国民的な議論のもとにしていただければと思っています。どうぞ今後ともよろしくお願い申し上げます。元国家戦略室の三原智仁さんからご講演いただきたいと思います。よろしくお願いします。すいません、元国家戦略室の三原と申します。よろしくお願いします。ちょっと座って説明させていただきます。今日は国民的議論について、ご説明ということで、2012年に行いました国民的議論について経緯、その時の経緯とですね、あと結果等について、お話しさせていただければというふうに思います。資料を配りさせていただいております。ホッチキスで埋めてあるやつの2枚目からですかね、戦略策定に向けてという紙と、その後ろにパワーポイントの資料の1の2というのがあります。それを今ここに写し出していただいております。そしてずっとめくっていただいてですね、パワーポイントが終わったあと、革新的エネルギー環境戦略概要という1枚の紙をつけております。でちょっと思い出していただくためにですね、流れというか経緯をお話ししますと、2011年、の東日本大震災、の後ですね、政府の方は民主党政権でしたけれども、エネルギー政策を、根本から見直しましょうとこういうことを掲げて、エネルギー環境会議という、国家戦略室の担当大臣をトップする閣僚会議を立ち上げまして、そこでエネルギー環境政策を見直そうと。で、7月の末ですね、その2011年7月の末に、中間的整理というのを出しました。そこで、いくつかの大きな方針というか、議論すべきことというのを挙げたんですけれども、その中に、実は国民的議論が必要だというのが明記。で私は7月からこの国家戦略室に、その7月からですね、入りまして、1年半ぐらい、この革新的エネルギー環境戦略を作る作業に携わりました。で、だいぶ前の話なんで、覚えてらっしゃらないかと思いますが、その中間的整理が出た後にですね、まず国葬計算、各電源別のコストを確認、計算し直そうという委員会を立ち上げまして、コスト等検証委員会というのを立ち上げました。でその後、そのデータも踏まえて3つの選択肢というのを作りました。3つの選択肢というのは、いろいろなことが書いてあるんですが、皆さん一番分かりやすいところでいうと、原発の依存度をですね、2030年にゼロにするのか 15% にするのか、20から 25% にするのかと、いった内容のものを3つ作りまして、それぞれ3つの選択肢ということでシナリオをまとめまして、これを国民的議論に諮ろうということで始めたのが2012年の6月からのですね、国民的議論で。で基本その中間的整理出た後、国家戦略室で議論している中でですね、やはり根っこにあるのはその政権に対する、政権というか政府に対する不信感、エネルギー政策、原発政策含めてですね、不信感がどうしてもあると
そういうことを乗り越えるために、国民的議論をするのであれば、できる限り国民的議論として、考えられることには対応していこうと、もちろん予算の問題、時間的な問題、等々があって、十分でない部分、あるいはいろんなやってる最中にもさまざまなご指摘、ご批判をいただいたんですが、基本的なスタンスは、そういうスタンスで取り組もうということで、やって、やりました。でその内容がここに書いてあるということなんですが、一つがですね、右上に2と書いてある、ページがあるかと思います。これ前見ても多分細かくて見えないと思うんで、お手元の資料を見ていただいた方がいいと思うんですが、具体的に何をやったのかということで、左側に書いてます。一つが意見調査会、聴取会ですね。これは各地方、福島も含めた地方で、皆さんに集まって応募していただいた方々に、政府が何かするというよりはどちらかというと、その集まってきた方々の中で、その3つのシナリオをそれぞれ支持する方をにお話をいただいて、自分はこういう考え方でこのシナリオを支持しますということをお話しいただいて、それに対して、意見がある方はまた質問していただくというような形でやりました。これもやり始めてですね、早々に電力会社の方がプレゼンターの方に、その20から 25% 支持で入っていたとかですね、いろいろ物議を醸して、ご批判もいただいたところなんですが、こういうことを一つやってます。でもう一個、次パブリックコメントですね。これは通常やっているパブリックコメントですが、ここに書いてます募集団の数89,000、約90,000件の、パブリックコメントをいただきました。一般的にパブリックコメントは強いモチベーション、特に、この場合は反原発というかですね、原発に強い懸念を示す方が多いだろうと、多かったわけですけれども、このパブリックコメントの一つの特徴はですね、9万件という非常に大きい、多い数字、これ従来のパブコミに比べても非常に多い数字で、ただ以前も万件単位というのはあったことはあったんですけれども、その場合ですね、得てしてフォーマット化された意見ですね、すなわちもうみんな同じ意見、印刷されたものがひたすら送られてくるといったようなパターンが多いんですが、このパブコメの場合はですね、全数公表してますので見ていただければお分かりかと思うんですが、皆さんそれぞれ、自分の思いなり自分の考え方を書かれていたというのが非常に特徴的かなというふうに思っております。3つ目が討論型世論調査。これが多分、世界でも初めてと言っておりましたが、具体的な国レベルの政策に使われるのは初めてという言い方をしておりましたが、討論型世論調査というのをやらせていただきました。これはですね、簡単に言うと、世論調査というのは得てして電話で聞いて、答えていただくということで、自分の持っているイメージで、答えが出ると、それに対してずっとあった批判がですね、もっと、その件について詳しく知れば意見は変わるのではないか、必ずしも十分な知識を持ってご判断されてないんじゃないかということが言われておりまして、その従来の世論調査の限界をですね、超えるために、やる手法でございます。具体的に言いますと、2日間、参加していただいてですね、アトランダムに電話をして、その中で、都合のある方に1泊2日で、東京に来ていただいて、で、この3つのシナリオについて、政府ではなくて、その運営団体が作った資料に基づいて、いろんな考え方、あるいはいろんな情報、いろんなデータというのを勉強していただく。その結果、勉強した後にどのように変化されるかといったようなことを調査させていただいて、それも一つの判断として、国民的な意見の結果として反映する。
その他ですね、政府協力の説明会というのは各団体がこういう形で、この3つのシナリオについて議論されるときには政府の方からご要望があればいろいろご説明に伺って、ご説明に伺った後ですね、その会の方でどういうような結論が出たかというのをご提供いただいて、まあ、それも一つの国民的な意見という形で、アンケート等を反映させていただく。そして、最後にですね、普通の世論調査、これ自身を政府がやるという話もあったんですが、マスコミ等々で、相当たくさんやっていただいておりましたので、これはこれで、客観的な、まあ、第三者の世論調査ということでやらせていただきました。で、まあ、これだけいろいろなことはやったわけですが、まあ、それでも政権に対する、まあ、政府に対するですね、不信感というか、これをどう使うんだというところについて、できる限り客観性、あるいはそれぞれの調査の限界ということを整理した上で、最終的な革新的な環境戦略という戦略に反映させていこうということで、その職割りした2枚目から始まる戦略策定に向けて国民的議論を指し示すものというのがありますが、あえてこのためだけにですね、国民的議論に関する検証会合というのを持ちました。これはいろいろこういう分野について、ご知見のあるですね、世論調査をやってらっしゃるところ、あるいは討論型世論調査をやった方々、あるいは学者の方で、パブコメとか、まあ、そういったものの研究をされている方、まあ、そういった方々に検証会合に出ていただきまして、この国民的議論の結果、それぞれがどういうことを言っているのか、さっき言いましたように、いろんなバイアスがかかると、一体のことも踏まえて、そのバイアスを前提に議論していくみたいなことをやりました。この各調査の特徴というのが、そのバイアスというかですね、特徴を整理しておりまして、例えば意見聴取会でありますと、まあ、意見の理由がそれぞれ、自分はこういうふうに考えます。なぜなら、このシナリオを支持します。なぜならこういう理由です。というご説明いただきますので、まあ、どうしてそのシナリオが支持されるのかといった内容が分かります。で、他方ですね、やはり意見聴取会まで出てきて、アンケートに答えるという方々は関心の高い方が多いので、まあ、そういう傾向にはありますということを書いてあったりですね、まあ、パブコメ、については先ほどのやっぱり強い意見の人が多いといったようなこと、あと討論型世論調査というのは、まあ、ここに書いてあるような特徴、まあ、代表性の熟議、というのを、まあ、代表性というものと、ね、熟議を重ねた結果というものを兼ね備えているという特徴です。あとマスメディアの世論調査については、まあ、比較的全国いろんなところのいろんな方に聞いているという意味では国民全体の方向性を推し量るということはあるものの、まあ、その瞬間での回答という意味での限界があります。まあ、こういったそれぞれの特徴を踏まえて、整理まとめたわけなんですが、まあ、その結果としてですね、その資料の一番最後の戦略策定に向けて4ポツというのがあります。国民的議論が示すもの、これまで、この各種調査をやった結果を踏まえて、じゃあこの調査が何を示しているのかというのをまとめたものです。結論的に書いてますが、まあ、大きな方向性として、少なくとも過半の国民は原発に依存しない社会の実現を望んでいる。これは主として、世論調査ですね。世論調査の結果を見ると、まあ、少なくとも0あるいは15%少なくとも、震災前のレベルより下げていく、で、かつその他のなぜそう思うのかというような意見を聞くと、それは最終的には原発をゼロにしたい、依存しないということをおっしゃっているということからの
で一方でその実現に向けたスピード感に関しては意見が分かれているというのは、これは0と15の方々がですね、拮抗している、場面が多いと、特にその世論調査を見るとですね、それを考えると、最終的には依存しない社会を目指しつつも、それが本当に30年までに0にできるのかどうかについては、国民の中では、いろんな要素を加味して意見が分かれている。いうようなことを、この国民的議論の結果としては言えるのではないかというのが、この国民的な議論の検証委員会の事務局としての取りまとめでした。で、これを反映したのがですね、その最終的な都心的エネルギー環境戦略なんですが、広めくっていただいて、その概要というのがございます。今申しました結論との関係で言いますと、この概要の一番上に原発に依存しない社会の一日も早い実現と書いて、左側に3つの原則というところの下に書いてますが、2030年代に原発稼働ゼロを可能とするようグリーンエネルギーを中心にあらゆる政策資源を投入ということも書かれています。この革新的エネルギー環境戦略、2030年代ゼロゼロというふうに言われていますが、これの趣旨はですね、先ほど申し上げましたように、皆さん依存しない社会が望ましい。ただ2030年までにゼロにできるか、ゼロにしていいのかというところに関しては意見が割れているという中で、こういう結論を持ち出したというのは、自分の認識としては国民的議論を踏まえた結論としては、こういう結論になるのはそういうものだというのが、最終的にこの戦略を決めたのは閣僚ですので、あくまでも事務方としての認識ですが、事務方の認識としては、この結論は国民的議論とは整合性が取れたものだというふうに考えて、でこの国民的議論のやり方については、やっている当時、先ほどの件も含めてですね、いろいろなご批判いただきました。討論型世論調査につきましても、時間があまりないとですね、もっと複数の、方々がやろうとしている中、結果的に一つの団体を政府は直接そのグループの方とやったということなんですけども、もっと他のグループもいたので、そういうグループとも一緒にやった方が良かったんじゃないかと、いろいろなご批判、ご指摘をいただいたところでございまして、僕の個人的な考えとしては、確かに完璧なものではなかったと思いますけれども、他方ですね、こういう取り組み、すなわち従来の手法に加えて、新しい手法を取り入れたこと自身は意味があったんじゃないかなと。で今後ですね、こういうのを改良していくということが、本当の意味での国民的議論を、国民の意見をできる限り正確に吸い上げ、かつ国民的な中で議論を広めてもらうという手法としては、多様な手法を組み合わせるというのは有意義なんじゃないかなというふうには考えて、ここで、ね、2012年の国民的議論の経緯、結果につきましては以上でございます。原さんどうもありがとうございます。7月 E シフトでも、院内集会を開いて、そこに国家戦略室の方に来ていただいて、その自主的な意見聴取会ということで、やったことがありますけれども、その時にも来ていただいて、その後2013年か14年か、もう井原さん国家戦略室辞められた後もですね、また E シフトの会合で、来ていただいたということが、ありました。そんな配信ありがとうございました。当時はね、本当にいろいろあったなとある意味だいぶいじめられました申し訳ありませんみたいな感じです。いやでも本当に誠意を持って、ある意味社会的合意を探る、そういう意味ではとても貴重な
取り組みでしたし、今だからこそそれを改めて評価できるかなというふうに思っています。ですね、質問はこれただ残念ながらこの革新的環境戦略というものが閣議決定は、ちょっと閣議決定の確か全部が閣議決定されたわけではなくて、だったと思うんですが、何でしょうかね、その後その政権交代があっても、これは私は継承されるべきものだったんじゃないかというふうに思っているんですが、そこら辺どうやればですね、もっとこう要はその政権が変わってもですね、ひっくり返されないような、なんというか工夫といいますか、固定化といいますか、それは何かあるんでしょうか、そういう手段は。それともやっぱり選挙で政権が変わるとこういうものは覆されてしまっても仕方がないような類のものなんでしょうか。今のご質問でも2つの話というか、1つはこの革新的エネルギー環境戦略自身が変えられない、を維持する方法という話と、この国民的議論というやり方自身が、継承されるべきかどうかという、2つあると思うんですが、例えば戦略そのものですね、戦略そのもの、これも閣議決定してしない、したしないで、だいぶいろいろ言われたことがありますが、本当にできる限り継続させたいなら法律にするとかですね、そこまで持っていくのが継続性を保つのはいいと思いますが、ご存じのとおりもこれ決めた時自身は民主党相当ボロボロになっておりましてとても法律出すというような感じではなかったかなというふうに思います。で、ですね、閣議決定ではですね、いずれにしても多分難しいと思います。それを閣議決定だけで、継続性を担保しようというのは難しい。国民的議論に関してはもっとそういう意味だとやり方です、行政の手法ですから、これを継続するのを何らかの形で担保するというのはそれこそ法律化なんかで、国民的議論の仕方について一定 の枠をはめないと、絶対担保するっていうのは難しいとは思うんですが、他方今日経産省の方いらっしゃってるんであんまりあれですけど、通常割と行政って過去の前例を踏襲するので、僕もこれやって確か前回 のこの議論の会合でも言ったと思うんですけど、比較的、結論はどうにしてもやり方自身は踏襲されやすいものなのかなとは思ってはいて、そこは行政の最終的な判断にはなるんですけど、こういうやり方があるよと示せたことは今後同じようなことをやるときには行政はやりやすいんじゃないかなというふうには思っていました。国家戦略室担当って書いてありますが、国家戦略室ってどういうところに位置するんですか。例えば、経産省とか何とかってそういうので。国家戦略室っていうのはその民主党が政権取った時に、肝入りで作った部屋でございまして、内閣官房という組織の下にある戦略、国家戦略室というところですね。ですのでどの省にも属していない、部屋です。それで原発のことを話したい。要するに、震災が起きた時の総理が、菅総理大臣なんですけども、菅総理の下で、じゃあエネルギー政策を見直そうと、エネルギー政策というのは環境政策と裏表ということでエネルギー環境政策を見直そうと、でその時に、経済産業大臣、エネルギー担当の経済産業大臣でもなく環境大臣でもなく、その国家戦略という、全体を見れる立場の国家戦略担当大臣というのをヘッドにですね、作った会議がエネルギー環境会議という会議ですので、そのトップの議長の、国家戦略担当大臣の下で国家戦略室が中心になって取りまとめたというのがこの革
心的に、ね、要するに大臣がいたわけですね。え、その時のあの大臣、僕が行った時は現場さんという大臣で、その後古川さんという大臣になって、最後は前原さん。原発以外のことも話したんでしょ。あ、ごめんなさい。あ、いいですか。あの原発以外のこともあの見ていただけたらですけど、原発以外の環境も含めて、はい、わかりました、はい、どうもありがとうございます。あ、ちょっとマイクが入ってないかもしれない。こだわりです。何だろうというのです。あの実はあの本日の会議についてはですね、エネルギーあの、基本計画の見直し、民主的なあれですか、プロセスのあり方を問うということが、あの、大目ということなので、今話されたことは、あのことも含めて、非常にあのあの国民の議論を、意見をあの吸い上げる、検討するということは大切だと思いますし、それがあのこの諮問委員会というかね、各種そういうところ、政府の検討をされている中で、あの今まであまり、あの生かされてこなかったということで、あのそういう検討をすることはよろしいかと思うんです。その上でですけども、今昨今原発があの事故が起きた2011年から今までほんのわずかな4、5年、あ、5年以上経つか、あの7年ぐらい5年のところで中間ということでね、いくつかあったんですけども、その時でさえまた今の7年に対しても非常に大きくエネルギーのあの状況が変わってきている、世界的にも変わってきているということが、あの 私の少なくともあの限られた情報を取る中でも あるんですね。その中で今回出された4月10日に出されたエネルギー転換のイニシアチブというエネルギー調整懇談会が出された内容を見てみますと、確かにこれについては非常にあの、まあ、もっともらしいことを書かれてはあるんですけれども、私を見てもこれはちょっとおかしいぞと、これはあの今の状況に合わないんではないかということもあのちょっと私なりに考えるんですね。でそれの中で、まあ、あの今回あの同時にあの、東京新聞等でですね、再エネについての状況についてかなり資料的なものが出されています。その辺を見てちょっとどっちが正しいか、どっちがどの程度正しいかということではなくて、やっぱりもうちょっとですね、あの今の世界の原発の状況、台湾やらあの韓国やら、それから中国も含めてヨーロッパもともかくですね、日本もあの自然エネルギー、エコエネルギーに対してもっとあの伸びられる状況に来ていると思いますし、そのことについてそういう視点に立つならば、今回出されたあの委員会の答申というか、中間のあのではないあのこの中の方針はやっぱりいくつか問題点があるところですね。それについて何か問題点というのが FEO でも出されてますけども、意見が指摘されることが私たちに感化してもらう、教えてもらうようなことがありましたら、問題点についてちょっと挙げていただけませんでしょうか。よろしくお願いします。はい、あの今のお話は多分この後だと思うんですけど、あの私自身は実はあの民主党政権の崩壊とともに、あの政府から外に出ておりまして、現在あのベンチャー企業をやっておりますので、まあ今のお話は多分今の最新の情報を踏まえて、まあ今後どうするかということだと思いますので、次の話に、はい、少しいいですか。あのその関連もあるんですけれども、先々週にエネルギー調査会、国会の会議がありまして、そこの中で大島先生が資源エネルギー庁の人に指摘されたんですが、あの電力会社がコストをちゃんと公開してないじゃないかということを強くおっしゃったんです。で、あの先ほどのお話でコストの計算されたという話は、その時はどうだったかだけを教えていただきたいと思います。はい、あのコスト統計検証委員会というのをやらせていただいて、その時はあのそれも、まあ、自分勝手なというか自分なりの認識ですけれども、それまで公開されてなかった情報はだいぶ出してですね、計算の仕方も含めて、Excel のデータを全部出して、あともしも、状況の変化でいじれば数字が出し直せるような形のものを出してますので、まあその時なりにはベストかなと。ただまあその後、まあ状況も変わってますし、あと電力会社がどこまで情報を出すかというのは、強制的に出させれる部分と出させられない部分が両方あるんですけれども、その中でも、まあ、できる限りやっぱ国民的な理解を得られないと政策が進みませんよという説明で出してもらうというところがですね、できるかできないかというのは
あの頃は割とできたかな。資源エネルギー庁総合政策課から赤松さん、上田さんいらしてますので、木原さんもちょっと言っていただいて、ちょっとこの、この2012年の議論を踏まえた上でというか、今まさにこれからですね、おそらくパブリックコメントは、かけられて、それから閣議決定に向かう、そのあたりのプロセスがどうなっていくのか、特に、この国民的議論というか国民の意見の聴取について、どのようにお考えになっているのかお聞きしたいと思います。すみません、お二人前に意見を今後どうやって集約されていくのか、非常に気になるところですので、ちょっと進捗があったところを中心にご説明いただければ。顔が映らなければいいんですよね。できればやめていただきたいというのが希望なんですけど、どうしても捉えられたら別にそれは最後は構いません。じゃあちょっと、中華の赤松と申します。よろしくお願いいたします。同じく、資源エネルギー庁の上田と申します。よろしくお願いいたします。昨年の7月に着任いたしまして、その後この会合にお招きいただきまして、その時から、何回か、この場でご説明させていただいているものであります。でそれで今エネルギー基本計画の検討状況でありますけれども、大きく2つ、1つは今の2030年目標の見直しをするか否かということを、いわゆる審議会の方でご議論いただきつつ、もう1つですね、2050年の長期の検討というのを、またそれとは別に、大臣のお勉強会ということで、エネルギー情勢懇談会というところで研究会にわたってご議論いただきまして、4月10日に提言としてまとめられたというところであります。で今後のプロセスでありますけれども、その提言、これ自身はですね、なんて言いますか、いわゆるその外務省の提言と同じなんですけど、民間のそのいわゆる有識者の提言をまとめたものでありますので、これを今後いかにその政策に反映していくかというところを審議会の方で議論していきます。で、その日程はまだ正式には決まっておりませんけれども、できるだけ速やかに議論を開始して、でこの夏を目途に、最終的に取りまとめを目指したいというのが今のスケジュールでございます。で、基本政策分科会、はい、それで、その過程、時期はまだはっきりとしてませんけれども、今後パブリックコメント、などを行っているということとなっております。パブリックコメントはその取りまとめた後、いや一般的にはっきり決めてないですけれども、一般的に原案が出た段階でやっていきますので、政府 その前回もそうなんですけど、原案が出てからパブリックコメントをするというのが一般的であるかなと思います。まだはっきりどうするかは決めてはありません。あと何回ぐらいやる予定ですか。あとまだ分からないんですが、議論次第だと思います。夏を目処にということは、原案を出すのはもうすぐ先という前ということですか。はい、そうですね、それで、行政策分科会は、簡単に振り返りますと、その昨年からですね、その全体のお話と、あとそのテーマごとにご議論いただき、その中で財務省、外務省と、環境省さんにも少しプレゼンをしていただきながら、年が明けてからはですね、もう少し関係団体の、方のご意見であったり、あと前にその意見箱という形で、いろんなご意見をテーブルに載せで、さらにはその今回その提言ですね、2050の提言というのもテーブルに載せて、最終的に取りまとめて、まさにそういうフレーズにある段階でございます。でそれで中身に入りますので、すみません、今日印刷して持ってくればよかったんですけども、エネルギー情勢懇談会の提言が出ておりますので、簡単に口頭でご紹介させていただきます。でこれは2050年に向けたその考え方を整理していただいたものでありまして、でまずその、これまでの低炭素化と言っておりましたけれども、一歩踏み出して脱炭素化を目指すべきだろうということで、それはもういろんな国、いろんな企業、もうそこの覇権争いが始まっているということで、これは最大限やっていくべきだと。で他方で極めてその不確実性が高いというのは、別に我々 N 庁の考えではなくて、もいろんな海外の方々を呼んできた中での意見なんですけれども、
極めて、まあ、最終的にどこに結果するかわからないとよってもって今この瞬間その原発あるいは再エネあるいは何という決め打ちをするんではなくて、まあ、それぞれの選択肢を、追求してその中で、まあ、どれがその最後残っていくかと、まあ、どの技術が最終的に残っていくのかというのを、まあ、レビューしながら見極めていくべきではないかという中でその各国いろんなその2050年の長期戦略を出している、まあ、いろんな国のシナリオなんかもよく見るとですねそれを決め打ちはしてなくてそれはその物の考え方あるいは情報提供という形で、まあ、かなりまあしなやかにやられているという中で、まあ、日本だけ自縄自縛しないようにかついろんな選択肢を見ていくべきだろうという総論がまずございました。でも繰り返しますと極めて野心的なシナリオを出して脱炭素化を目指してやっていくと一方で、まあ、不確実性が極めて高いで、まあ、苦戦的なシナリオを用意するとでそれを科学的にレビューしながら、見極めていくだろうといくべきだろう、まあ、そういう議論が、まあ、全体のお話でありました。でそれで、まあ、各論のところはですね先に、まあ、答えておきますが別に原発を引き続き重要なベースロード電源だとそういうことは誰も言ってませんし書かれてもおりません。でそこは中身はですねそのまず福島事故というのはこれ2050年を考える上でも、大前提であってまず再エネというのは、まあ、経済的に自立し脱炭素化した主力電源化を目指すということがこれははっきりその中で謳われています。これどういうことかと言いますと今再エネだんだん価格も下がってきましたけどどうしてもその後ろで火力に支えながらやっているとで具体的な議論出てきたのはやっぱドイツなんか見てみますと再エネも増えてきたんですけど一方で CO2 が下げ止まっていたりしてよく見るとやっぱりそのカッタンをだいぶ炊いているとかですねそういうところの、まあ、事実もだんだん分かってきてますので、まあ、そこの再エネのその火力なしでできるようにするということともう一つ価格面これどうしてもその世界ではもちろん3円2円まで下がってきていることもよく分かってはおるんですけどもどうしてもこの国土であったり今のフィット制度など、まあ、いろんなことがあってまたそこまでは下がりきらないかもしれないんですけどもそれもただ下げていって要は再エネで一本立ちさせていくというところに、まあ、全力で取り組むべきだろうとでもう一つそれと裏腹で重要なのは原発の扱いでございます。で原子力は、まあ、その再エネの自主電源化を目指す中で低減をしていくというところを維持しつつ、まあ、他方で脱炭素化、まあ、これはこういう場でかなりご意見あると思うんですけど 80% 削減を目指す中で今その選択肢を捨てきれるのかという中ではやはり選択として今捨てるべきではないんだろうという中でよりその安全が高くその経済的であり機動的でありというところは引き続き追求していくべきではないかとそれはもちろんそのバックエンドなんかを含めてそこの技術というのはしっかりその追求していかなければならないのではないかというようなご意見となっておりますでここかなりこれフルオープンの会議なんですけども議論がありました。特にその枝広先生ですね、その、まあ、産業界の方かなり本音の議論が出ましてで非常に私も印象残っておるんですけどまあ、最初はその産業界の方がその 80% を削減する中で原発をやめるというのはとても現実的ではないとそれは自分だってその再エネ一本でやれるんだったら原発なんてなくてもいいと思ってるただ今とても今の再エネにそれができると思えないそういう中で今原発をゼロにしていくというのはちょっと無理ではないかという、まあ、趣旨のご意見がある中でその一方で枝広先生なんかはいやいやそれは可能な限り低減というのはもう福島事故以来もうこれ決めたことであってここをやめるというのは大きな課題であるというところは繰り広げられてきました。でまあその中で非常に印象的だったのはその産業界の方がもうそろそろ原発を好きか嫌いかで議論するのはやめるべきではないでしょうかということを、まあ、問いかけたところ、まあ、枝広先生からはですねいやもう私は最初は好きか嫌いかで確かに判断をしていたけども今はまあそうではありませんというようなかなりそのですねまあ、本音と言いますかものすごい我々もその事務方をやって事務局やっていてもなるほどなと思うようなやり取りもありましてそれはむしろ枝広さんのそのいろんなホームページとかかなり分かりやすく公開されてるんですけど、まあ、そういう中で、まあ、最終的にその提言ということは
堅持しつつも、その選択肢としてまだその捨てきれない以上、まあ、再エネの自主電源化というところが見えない中で捨てきれない以上、その安全性なんかをしっかり追求していくんじゃないか、まあ、そういう議論となっております。でもう一つ、あの化石の扱いでありますけれども、まあ、この提言の中でも過渡期においては主力ということであります。でこれあの誤解がならないように、その主力というのは、過渡期というのはそのあれですね、あの車のガソリンなんかも含めて、まだ新興国の需要なんか見てましても、まだその石油のところの化石に対する依存というのは高くて、まあ、そこを見極めつつ、まあ、他方でその非効率な石炭というのはどんどんフェードアウトさせていくべきだって、まあ、これもいろいろあると思うんですけども、高効率な技術というのは引き続き追求していくべきだろうというような中身でありまして、でこれをあの全体をしっかりと総力戦に取り組んでいくと、そして繰り返しになりますけれども、レビューをしながら、まあどの技術、あるいはどういうものが最後残っていくかというのを見極めていくという、ちょっとあの、はい、短めにして、はい、用意した質問が書いてあったら、わかりました、はい、はい、はい、というのが今の提言なんですけれども、ただこれを最終的にどういうふうにその政策に、当てはめていくかというのは今後の議論となっていきます。それであのご質問でありますけれども、一つ目がまあ、意見聴取会でありますけれども、あの今のところ意見聴取会というのは予定しておりません。で他方であのご存知の方いらっしゃるかもしれませんけど、あの毎年全国でですね、あのこういう意見交換をしてましてですね、あの私もどこだっけな、ちょっと地域忘れましたけど、関西かどうか行ってきました。でまあ、そこにはあのいろんな立場の方々、あのもちろんあの反対派の方も、地元 その企業の方もいらして、あの割かしざっとばらく、これ環境省と一緒にやってるんですけど、まあ、そういう場もやっていたりですね、あのあるいはあのちょっと遠方だとなかなかしんどいですけど、あの私自身はこういう場でいろんなご意見をたまりながらやっているつもりでありますし、まあ、できるだけそのいろんな形で、まあ、ご意見聞きながらやっていければというふうに思っております。やらない理由は何ですか？あの別に理由はあるわけではないんですけれども、はいはい、一応あのやってないわけでもなくて、はい、理由がないならやりましょう。いや普通の校長会もやらないんですか？の校長会といいますのはあれですけど、一応 そういう説明はしています。していろんなご意見もいただいています。これあの全国各地なんですけれども、エネルギー基本計画についてもっと広いです。エネルギーと環境というテーマの中 で、はい、であの中身はエネルギー基本計画、こういう議論もしてましたと、まあ、もちろんいろんなご意見出ますけどですね、はいはい、まあ、別にそれだから説明会をやったというつもりもないんですけども、はい、まあ、そういう形でいろんなご意見を踏まえながらやらせていただいているところであります。ちょっと先にすみません、先の方、はい。で2点目が、まあ、パブリックコメントと意見箱ということでありますけれども、今だいたい意見箱に200件を超えるぐらいのご意見をいただいております。であの私どもとしましてはですね、あのできるだけもうそのままあの開示させていただくと、であのもちろんあの中ではあの私自身そのどういう意見があるのかというのは把握はしておりますけれども、まあ一方で、まあ、公開の仕方というのはそのバイアスかけずにそのまま開示させていただいていて、委員の皆さんにもご覧いただいているという形であります。でも少なくともどういう意見が多いとか、そういった取りまとめはしていただきたいなと思うんですけど、あのそれも一つのご意見としてたまりますけれども、あのそこにいろんな方から来てますが、そこが別に世の中の全ての意見でもないと思うんですね。実際見てみますと、その例えば60代女性の方のご意見が一番多くて、であのどっちかというとそのあの原発とか、まあ、環境の団体の方々のご意見がどちらかというと多いというような状態なんですけれども、はい、だそれはあのそのものを開示させていただくのが、まあ、基本だと僕らは思ってます、はい、パブコメについてはどうですか？パブコメまだちょっと今後ですね、はいはい、まだどうするかっていうのは決めてないです。2012年のようなその検証会合というものについてはいかがでしょうか？それもまだ
未定です、はいはい、ぜひともそういった介護が必要だと考えております、はいはい、エネルギーとか環境って一番私たちの生活に身近な問題なんですよね。それを国民の意見を聞かないっていうのはどういうことなのかなっていうのはとても不思議なんですけれども、どうして専門家だけがエネルギーのことを議論するんでしょうか。本当にそれこそ国民みんなの関心を持って国民みんなの生活に密着したことなのに、どうしてそれができないのかとても不思議なんですけれども、この意見箱というのはですね、まあ、先ほど矢田さんからのご説明ありましたけど、まあ、いろんな討論型世論調査とかいろんなことを してきた中で、まあ、他方でその必ずしもいろんな方が出席できるわけではないとかですね、あるいはそのどうしても周囲 の、まあ、目が気になるとかいう中で、まあ、広く、まあ、またファブコミのようにこう一定期間決まっているわけではないという中で、まあ、一番まあ、幅広くご意見をいただけるんではないかということで、先ほどは60代の女性で、はい、必ずしも全員じゃないって言ったじゃないですか、はいはい、それはだからいろいろやるんじゃないですか。それは結果なんですけども、いろんな方に間口は開かせていただいていると、だから全国でやればいいじゃないですか。インターネット使えない人だっているわけじゃないですか。全国でやらない理由は何でしょうか。その別にやらない理由があるわけでもないんですけど、我々としては意見箱というのが一番いいんではないかと。意見箱だけで済むわけはないですよね、はい、意見箱があるのはダメよ。やっぱりね、そんな安倍さんがこそっと決めちゃいけないわ。ちょっといいですか。前回のエネルギー基本計画でも国民の意見を聞くというような、ちょっと正確なフレーズを忘れてしまいましたが、エネルギーというのは社会全体で議論して参加して決めていくものだ的な、すいません正確なフレーズではないかもしれないんですが、そういう趣旨のことが書いてあるわけですよね。そしてここにも書いてあるように、2010年の段階でもエネルギー基本計画の、改定にあたっては14箇所でしたっけ、公聴会やっているわけですよね。何か国民全体の参加をとか政策文書に書いてあるだけで、こんなに大事なエネルギー基本計画の見直しについて、特段の意見もなく公聴会やらないというのはおかしくありませんか。で、このインシフトでも私が知ってる限りでも3回ぐらい要請していますよね。で、ここまで明確にやらないとおっしゃったのは今日が初めてだと思います。ぜひ再考してください。ここにいる全員で強くそうなんですよ、やってるんですよ。先ほどの井原さんのお話でもやっぱりね、パブリックコメントとか一つの手法だけではちょっと国民の意見を聞ききれないということがあったかと思うんですけれども、いろんな手法を組み合わせる必要があるんじゃないでしょうか。ぜひ指名してください。はい、大阪から来たので一言言ってください。いや、私たちね、この運動を始めてからね、エネルギー基本計画が議論されていることも皆さんご存知になったんですよ。だんだんね、日本中の人が知るようになってきましてね、あちこちでそういう発言がポロッと出るようになったんですよ。大丈夫、やっぱり大きいからでポロッと出るようになってきたんです。どこへ行ってもね、エネルギー基本計画大抵皆さんがおっしゃってるのはね、国会で決めようっていうことを言いますね。ほんでみんなが国の基本方針じゃないかっていうのもみんなが言うことですよ。一番大事な方針じゃないかということです。だから国で決めよう、国会で決めようっていうのが一番多いですよ。もうこの頃ね、すごくどこ行っても聞こえるようになってきましたよ。ですからね、今ここでこそっと決めたらみんな怒ると思いますよ。どうぞよろしくお願いします。ぜひ再考するように進言してください。はい、進言、私はすみません、私の言い方は悪かったかもしれませんが、やらないと決めてるわけでもなくてですね、
今のところないという、すみません、あの役所の言い方ですいませんけど、はい、あのちなみにやるんだったら私自身は喜んでところに行かせていただきます。ちなみに井原さん、あの2012年の時やっぱりこの国民的議論が必要だというふうにこう議論に なったわけですよね、国家戦略室の中で、はいはい、その、まあね、これだけ大変な2ヶ月のことをやるに、やることをどうして決められたんでしょうか。まあ、あの一つは、まあ、さっきも言った中間的整理の中で国民的議論をやると書いてあったというのと、まあ、あとあのもう一つ言いましたけども、相当政権、まあ、政権というか政策ですね、エネルギー政策に対する不信感は強いというのが、まあ、その当時の大臣を含めた認識で、その不信感を払拭するためには少なくともできる限り やらないとそこの理解も得られないだろうというのが一つありました。で、まあ、それでやっても多分まだそれでも不信感があっているんで、この検証会合をやったところなんですが、まあ、それでもいろいろ叩かれましたから、まあ、キリがないのかもしれませんけど、まあ、少なくともできる限りのことはしようというのは、まあ、基本的な、まあ、裏返しで言うと、だからそこまで信頼されてないという認識があったということだと思います。はい、ありがとうございます。あの経済産業省の今の資料の中でも世論があまり変わってないっていうのは示されてるんですよね。再稼働に反対する世論はあの今も変わっていないということは、やっぱり不信感があるという状態も、まあ、変わっていないと考えられますので、あのちょっとぜ今日あの直接お話を聞いていただいたので、あの国民の声を反映するプロセス非常に重要だということで、ちょっともぜひ持ち帰って具体的に、ちょっと持ち帰ってもらいたいことがあります。あの私公害会社の実行委員会のメンバーなんですが、あの先ほどからずっとお話のように、このエネルギー政策を決めるにあたって 大前提はね、福島の原発事故の被害を踏まえることだというふうにおっしゃってる。で、みんなそういう方向で、考えてるんだけども、この間の審議の中で、今実際に被害を受けて苦しんでる被害者の声を聞いたことはあるんですか。で、私は少なくも被害者がそういう機会を作られたっていうのは聞いてないし、そういう意見がね、聞かれたっていうふうには承知してないんですが、で今までなかったし、これからもないまんまその結論を出そうとするんですかと。だかそこはね、ぜひあの今あなたは予定してないとおっしゃるんだけども、みんなは予定してちゃんとやってよと。とりわけあなた方自身も言っている原発事故被害を踏まえてというならなおのことね、なおのこと原発被害者の声をちゃんと聞いて、今どういう状況なのか、そういうことの中でエネルギー政策を本当に国民がみんな信頼してね、こういう方向で行こうという、そういう結論が出るようにするね、それこそ大前提ですよ。そういう声をねちゃんと聞いて、そういうものも判断材料にしてしかるべき政策をね決めていくと。だからそういうことで、ぜひあなた今日は持ち帰るとおっしゃったから、持ち帰る中にぜひね原発被害者の声を、ね、聞くということも、ね、検討材料に加えてください。清水さん、ありがとうございます。2012年の時は福島でも意見交換会が開かれましたし、あの FOE ジャパンなどであの自主的な意見聴取会を福島と郡山で開いて、そこに国家戦略室の方にも来ていただきました。はい、今の点はぜひ踏まえていただければと思います。ちょっと時間が押してきたんですけれど、この後あの山岸さんと松久保さんから外務省の有識者会合、それから原発コストのお話をいただくので、ちょっとこれがどのように反映されるのか、あの教えていただければと思います。まず外務省、2050年の議論は情勢婚だけではないはずですよね。この提言についてどのように議論されるのか、それからあの原発コストの試算を、まあ、見直しを検討するというふうに前回おっしゃっていたので、検討状況について教えていただければと思います。まずこの外務省の提言につきましては、あのこれはあのむしろ我々よりも外務省さんに聞いていただいた方がいいと思うんですけども、あの単純に言えば外務省さんがどうされたいかによるだと思います。今その国会の答弁では、その外務省はこれ別に外務省の意見ではないというふうに言い切られておりまして、で、まあ、今後どういうふうにするかというのはよく政府内で検討していきますということで、別に省としての意見ではない、まあ、そこに
お集まりの委員の方々のご意見という扱いとなっておりますので、まあ、他方で我々のこの審議会というのはその、まあ、オープンで、それ外務省にも参加していただいているという状況でありますので、これはむしろ、まあ、外務省さんの方でどういうふうにされたいかというのがまずあるんだと思います。じゃあそれについてはちょっと後ほど山岸さんから説明いただければと思います。はい、ちょっと質問させてください。エネルギー情勢懇談会が一応も決定したみたいなですが、僕見てびっくりしたのはメンバー見てもですね、2050年の先を予測する、まあ、決めていくためにはそれなりに社会のいろんな人の意見が加わって将来について、あるいは命とその地球上の命とどうやって人間がうまく過ごしていくべきかとか、そういう哲学的なことまで考えてねやるべきだと思っていたのに、ほとんどその政策分科会と変わらないような 人たちで同じような議論をしている、僕はがっかりしました。それを一言お伝えしたかったのと、一つは質問なんですが、東京新聞の4月14日の記事で中国の、まあ、高官が書いているんですが、2050年にですね、原発は 4% だと予測しているんです。でこれについてはそのエネルギー調査その情勢懇談会ではどういうふうに議論されていたか確認したいんですが、要するにそこまでそれとの日本の方の落差がありすぎるような感じがしているので、中国の予測をちゃんと見ていたのかどうかということを知りたいんですが。すいません、東京新聞のその記事は見ていませんが、一面トップなんですよ、はい、まあ、その50年の中でというのは IEA のシナリオなどそういうのは参照されながら議論がされていたと思います。で見てないとしたら再生エネルギー 57% になっているんですが、要するにこれは参照してもう一回僕ら見直した方がいいかもしれないと思います。以上です。ちなみに先ほども再生可能エネルギー、使うときに火力が必要だというお話ありましたけれども、こちらのシフトで、原発エネルギー問題を考える12の疑問を取りまとめまして、この中にもですね、火力を使わなくても、使わずに原子力も使わずに再エネ、主力にできるというふうに私たちは考えております、取りまとめておりますので、再エネイコール、まあ、不安定で火力を使うべきだというのは、そうではないと考えております。コストについてはいかがでしょうか。コストにつきまして、すみません、ちょっと今日担当のもの来れてないんですけれども、前回少しご意見をいただいておりまして、で、まあ、私もそれ自体少しちょっともう前なんですけど見たんですけれども、我々としましては、まあ、当時のやり方を踏襲しつつ、あとおっしゃっていただいたちょっと見たところそのスポットで点を取られてたような気もするんですけれども、ある程度おしなべてでモデルプラントでやっていくというものだと思います。ただその今の段階でそのもちろんそのこの上下はしているところはあるんですけども、根本的にその見直すということは考えてはおりません。原子力資料情報室の松久保です。ありがとうございます。担当の方いらっしゃるといないということなので、まあ、ちょっと仕方ないかなというふうには思うんですけれども、今回エネルギー調整懇談会の中でも、科学的レビューを行うとかですね、そういったものが書かれているわけですかね。で以前 のエネルギー基本計画の中にはですね、レビューとかですね、まあ検証を行うという文言が確か入っていたと思います。なので、まあ、こういったコストに関してはですね、本当にエネルギー政策を決める以前の段階でですね、基本的な問題なわけですよね。どういうエネルギーにするかとかそういったものは。なので、ぜひ見直していただきたいと思います。ちゃんと再検証していただきたい。その上で原子力政策とかですね、エネルギー政策を決めるんであれば、それは納得、まあ、皆さんも納得いかどうかわからないですけど、まあ、それはまず大前提だと思うんですよね。なので、ぜひその検証をやり直していただきたいと思います。で、ちょっと私の試算については申し上げますけれども、
スポットでやってるわけではなしに、その年間の平均で取っているので、そこについては間違いはないと、つまり2015年の時の資産のやり方と間違いやり方でやっています。赤松さん、追加のコメント、ありますでしょうか。松久保さんの資料を出されてますし、プレスリリース原子力資料情報室から出されてますので、ぜひそれ具体的に検討いただければと思います。それはこの前1週間前のエネルギー調査会で議員通して答えをいただくということになってたと思うんですけど、それはまだ出ない。いつ出ますか。その2週間前のものを把握しなくて、ごめんなさい、ちょっと戻ったら、はい、ちょっと佳境に入っていると思うので、4月中というか来週中ぐらいには検討いただくかないと間に合わないかなと思います。はい、お伝えいただければと思います。はい、コストの件でね、はい、この提言ですけども、この中にこれは再生再エネの一応コストのことが若干載ってましてご存知かと思うんですが、いわゆる再エネと蓄電あるいは水素を組み合わせるということなんですけど、非常に高くつくんですね。だから蓄電とかやると非常に高くつくんですよね。で蓄電やったりあるいは水素に、エネルギーを水素に転換するというのは非常に高いんですよね。こういう計算はやられてるんですが、あるところでそういう蓄電とか水素に転換しなくてもですね、それもずっと通してですね、流していけばこういうのは変動は緩和できるというふうな政策もやられてると思うんですね。その辺のところの検討はなんかそういうのは、ダメみたいな感じでしてあって、こっちの方が蓄電とやる水素制度でっていうのは非常に高い、当然高くなるんです。である人に言わすと蓄電なんていうのは一番最終手段であって非常に高いから、そんなダメやと。やはり送電網を通じて流すことによって緩和できるんやというような話もあるんでね、その辺のことは全然書かれてないということで、そういう面では一面切りだなというのを僕は思いました。はい、はい、ありがとうございます。お二人はもうちょっとまだ言っていただけますか。はい、じゃあありがとうございます。そしたら続いて山岸さんから外務省の提言についてご紹介いただきたいと思います。外務省の気候変動有識者会合、こちらで、脱原発というか限りなく原発を提言、そして脱石炭というような提言を出されておりますので、WWF ジャパンの山岸と申します。私はその今ご紹介いただきました通りですね、外務省さんの気候変動に関する有識者会合というのに参加をさせていただいています。お前のどこが有識者やねんっていうツッコミはちょっと脇に置いといてですね一応杉吉武次郎さんを座長とする、何人だったかな、10人ぐらいのですね会合で、1月ぐらいからほぼ毎週ですね議論をやって、で2月の中旬に1回エネルギーに関する提言というのを出しました。で近日中にですね気候変動に関する、最後の提言みたいなのを出して、一応役目おしまいになるはずですという感じなんですね。で、今日私がお話しするのはあらかじめちょっとディスクレーマーみたいな感じですけども、別に有識者会合全体の意見を代表して私がお話ししますっていう感じではないです。皆さんすごいいろんな意見のある人なので、私が代表するのはちょっと不可能なんですね。なんですが、なるべくその有識者会合の皆さんの議論からずれない程度に、どんな感じの議論なのかということをご紹介できればと思います。で、まず最初に一応ですね、こういうその政策プロセスを説明するグラフみたいな、グラフじゃないですね、図を用意したんですが、これは私の前に、あんまり議論がないと思ったので用意したので、ちょっと飛ばしますね。
一つ大事なポイントは、今日はおそらく皆さんエネルギー調整婚とか基本政策分科会の議論を受けてエネルギー基本計画の改定という議論を目当てに来られていると思うんですが、外務省の有識者会合はもう一つターゲットに置いているのはやっぱりその気候変動の話なんですね。で気候変動、いわゆる温暖化問題に関しても実は、なるべくですね、早期に長期戦略と呼ばれるものを出す国連に対して出すことになっています。これは要するに2050年までにどうやって温暖化対策をやっていくんですか、で特にいわゆる脱炭素化はどうやってやっていくんですかということを国連に対してなるべく早めにその戦略を出しましょうという議論になっていて、でそれをどうするんですかという議論が一方ではあるんです。でそれと実はですね、国連の元 のパリ協定って聞いたことがあるかもしれませんが、国際的な温暖化対策を決めているそのパリ協定という枠組みの下では2020年までにもう1回各国の2030年目標を出してくださいと、再提出してくださいと。でその時の心としてはですね、みんな温暖化対策不十分だって分かっている、パリ協定で掲げている全体の脱炭素化の目標に対してみんなその取り組みが足りてないということが分かっているので、できれば改善したものを出してほしいなっていうのが、国際社会の期待感なんです。でそれが2020年までやるということが決まっていて、この長期戦略を出さなきゃいけないということと2030年の目標を出し直さなきゃいけないというこの2つの文脈も一緒に実は背景にはあるということを一つ覚えておいていただけると幸いです。で、これが有識者会合のメンバーなんですけども、先ほどお話ししたみたいに2月19日にエネルギーに関する提言というのを1回出しています。で近日中にですね、その気候変動全般に関する提言というものを発表予定です。で、予定ではですね、今日の会合の前にこれが発表されている予定だったので私それ喋れる予定だったんですが、まだできてないということで出してない、公式に発表されてないということでちょっと出してないんですけども、こういうメンツで議論しましたという感じでして、実際的にはですね、週間に1回ぐらい会議を開いてまして、こんだけのメンツの1週間に1回って結構大変なんですけども、精力的にやって、でかなり短期集中型 の提言取りまとめです。で、これあんまり公に言っちゃっていいのか分かんないんですけども、結構ですね、この手の会合にしては珍しく有識者の側が本当に提言書いてます。なのでですね、霞が関のなので文章を読んでいただくとちょっと分かるかもしれませんが、結構緩いといったらちょっと私が言うとすごい語弊がありますけども、割とざっくりとした書き方している部分もありますが、それはいわゆる霞が関の官僚の方々がきっちり詰めて書いてなくて、割と有識者が奔放に書いているというところがありますので、その辺を踏まえて読んでいただけるといいかなと思います。はい、でただですね、その中で私が特に気になっているというか、私なりの解釈でここポイントだなと思っているところをちょっとピックアップさせていただいて簡単にご説明していきたいと思います。で一つはですね、現状認識なんですね。日本に対する認識として、これこの括弧の中に入っているのは提言の中から引っ張ってきた文章ですね。提言自体も今日の資料の中の真ん中ら辺に入ってますので、気になる方は後で見て読んでいただければと思うんですが、一つ目のポイント、私がポイントだなと思うのは日本に対して結構厳しい認識を率直に書いているということなんですね。で火星は私が勝手に引いたところですけども、日本は再生可能エネルギーの拡大で先行する諸国に水を開けられているとかですね、でこのままでいけば国際競争力を損なう一因となるかもしれないということをかなり率直に書いています。でこれは大臣もですね、今年初めにあったアイリーナという国際再生可能エネルギー機関のですね、総会の場で日本の再生可能エネルギーに関する状況はラメンタブル、嘆かわしいというふうに公式に言ってましたので、そんなところも反映しているところです。でつまり再生可能エネルギーに関して特にですね、ここ数年、ここ本当数年なんです、ここ数年の爆発的な伸びに対して日本はかなりやばいなっていう認識を割と率直に示しています。でここから一つちょっと話が脇にそれますが、結構ですね、提言の内容を読んでいただくと外務省の提言なのに国内の話に踏み込んでるんです。
ってなんでやねんって思うかもしれませんが、その心意気はですね、ここに表れている認識なんです。なんでかというと、要するに国際的にパリ協定できました、世界脱炭素化に向かいます、で再エネが主力手段です、でそういう流れが国際的にあるのに、日本国内でなんとなくその再エネどうするか分かんないなって言ってたら国際舞台に乗り遅れますよねと、国際的なマーケットの中でルールメイキングに参加できなくなりますね、それってやばくないですか、それって外務省もなんか一言言わないとあかんよねっていう問題意識があるので、まあ、割と国内の話も外務省なのに踏み込んで発言しているところが、外務省向けの提言なのに発言しているところがあります。で、まあ、それを、まあ、一ついくつかその提言にはですね、皆さんのお手元の資料にはないんですが、外務省のウェブサイトには提言に付随してデータ集というのがついてまして、でそこにはいくつか資料があります。でここを一つその中から2つほどピックアップしているんですが、一つはこれアイリーナが整理した資料の中で、まあ、再生可能エネルギーの価格というものがすげえ落ちてきますよということが整理されています。これ分かりにくいんですけども、このですね、変な帯みたいなちょっと色が変わっている部分というのが化石燃料の価格帯なんですね。で明らかに太陽光にしても陸上風力にしても洋上風力にしてもそのラインに国際的な平均だと落ちてきてます、落ちてきてますよねということが示されていて、でもう一つもうちょっと分かりやすいのがこちらでですね、これまあレベライズコストオフ、まあ要するに一般的なもろもろ含んだ各電源のコストだと思っていただければと思うんですが、黄色の部分が太陽光で、青色が風力で、陸上風力 で、ちょっと濃いですね、横棒の黒い線というのが石炭の価格なんです。で他の国を見ていただく、左から3番目が日本なんですけども、他の国を見ていただくと、やっぱりかなりその黒い棒と太陽光とか風力の価格帯というのがすごい近づいているのがお分かりいただけると思うんですね。これに対して日本だけそういうふうになってないんですよ。だから日本で再エネ化がそんなに進まないというのは、まあ、ある意味しょうがないと言ったらおかしいんですけども、まあ、しょうがない部分もある部分かなっていう。なのでこういう状況は良くないですよねと、もっと積極的にやっていきましょうねっていうことを、まあ、問題意識としてはあるわけです。でこのままだとまずいよねということが問題意識しておけばあるわけですね。でだから提言の中では再生可能エネルギーというものをもっと日本外交の中でも中心にしていきましょうと。伝統的にエネルギー の外交というと資源を獲得する、化石燃料を取ってこれる場所 の地域をちゃんと特定して獲得するという、まあ、そういう外交が多いんだけども、まあ、エネルギー外交といった時に再エネをどうやって国際的に展開していくのかということも入れていきましょうと。でもう一つ大事な側面としてはですね、その昨今その持続可能な開発目標への貢献ということをやりますよね。で外務省だとやっぱその途上国に対する支援とかっていうのももちろん範疇に入ってますので、そういう時に石炭とか、原子力とかを売るっていうよりは再エネとか省エネ技術をちゃんと売ってですね、で、まあ、途上国の発展にも貢献しましょうよと、でそういうところをむしろ強調しましょうねっていうことを提言の中でも強調していると、そういう感じの流れになっています。で、ちょっとここ左上のですね、標高が脱石炭に2つともなっちゃって間違えてるんですけども、もう一つ大事なポイントとしてはですね、先ほど の気候変動の話にもあるんですが、つながるんですけども、脱炭素化に向けて、まあ、省エネルギーと、まあ、エネルギー効率化と、それから、まあ、再生可能エネルギーが中心的な役になると、だから目標をもうちょっと高く持ちましょうねということを明確に言っています。これ脱炭素石炭じゃないんですけど、ちょっとタイトル付け間違えました。で真ん中ら辺に今度脱石炭の話があって、国内と国際両方に対して言及をしています。で国内は国内の石炭火力の段階的廃止のロードマップをちゃんと作りましょうねっていうことと、まあ、国際的には石炭火力輸出への公的な支援は速やかに停止を目指しましょうと、まあ、いうことが提言として書かれています。つまり国内的にも国際的にも、まあ、今すぐってわけでもないんだけど、石炭、脱石炭の方向をちゃんと日本にちゃんと舵切りましょうねということが提言の中に明確に書かれているというのがあります。で原子力、これ多分皆さん今日すごく気になっているんだと思いますが、原子力依存度を可能な限り低減するというのがそもそも震災以降の原子力に関する考え方の基本だったですよねと。
だからそこからちゃんともう一回ちゃんと再出発しましょうねということが提言の中に書かれています。で正直言ってですね、この部分の議論ってそんなに深くできてないので、まあ、ここぐらい の割と一般的な文言にとどまってしまっているところはあるんですけども、まあ、ひとまずこういう形に書いてありますという感じですね。はい。で、すごい超駆け足だったんですけども、今もうピックアップしたところが外務省の提言の中で特に雑誌的に大事だなと思ったところのピックアップでした。で個人的にここから私個人 の感覚なんですけども、今回の提言作りの中ですごく重視したポイントが2つありまして、で1つはその2つについてお話ししておしまいにしたいと思うんですけども、1つはですね、その国際的なモメンタムの翻訳っていうことなんですね。でこれは今日 お集まりの方々はですね、どちらかというとエネルギーの分野の方が多いと思うのでそんなに感じてないかもしれないんですけども、パリ協定以降ですね、私温暖化を主にやってきた NGO なのでいつもこういう話はするんですけども、パリ協定以降は明らかにちょっと世界のモードが変わったなということをすごく感じています。で、なんでかというとですね、やっぱりそのパリ協定を作ったように国連の会議に参加してくる企業の団体 の前向き度がまるで違うし、自治体も明らかに国際的なリーダーシップのおける主導権争いに入ってきてるんですね。で、でその勢いがですねちょっと全然違うわけです。やっぱりその象徴的なのが昨年そのトランプさんがアメリカのトランプ大統領がパリ協定やだよと言った時に一斉に国内 の企業と自治体、まあ、州ですねが立ち上がって、いや俺たちは残るからみたいな宣言出しましたよね。でああいうことがそのかつて10年前だったら考えられないわけですよ。でパリ協定作る時にはですね、いわゆる石油メジャーの人たちが、私たちはパリ協定が成功作られることを望むし、世界共通でのカーボンプライスが導入されることを望みますっていうレターを国連の条約事務局に送ってるんですね。そんなことを京都議定書ができたその10年以上前には絶対に考えられなかったことなんですね。でまさにもうパリ協定のあたりからですねゲームチェンジが本当に起きていて、これは私としても温暖化に携わっていた NGO としても若干ちょっとみんな大丈夫かみたいな感じなんですなの でそういう状況を見ていて、で日本に帰ってくるとですね、日本国内ではその気候変動に関する長期目標本当に必要なんですかみたいな議論を審議会で平気でやってるわけです。でそれって大丈夫かと、別にそういう意見を持つこと自体が間違ってるとは言いません。それはいろんな人の意見があるんですけど、ただ本当に国際社会の流れ見てますかっていうのは私すごく不安になったんですね。なのでそういう雰囲気を少しでもこういう外務省の提言が翻訳できればいいかなと思って、まあ、この議論の中ではそういうことを積極的に申し上げたということと、もう一つは私 NGO なのでね、まあこういうことに関しては温暖化問題が重要だから参画してほしいって申し上げますけれども、もう一つ一日本国民として申し上げておきたいことは、明らかにここで主導権を取りに来ている人たちは国際的なルールを自分たちにとって都合がいい方に作ろうとしている人たちがたくさんいるんです。でそれに自分たちがやったいいことを重ねることで国際的にもアクセプタブルというか受け入れやすい形にすることで、どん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 先行するルールを作っていく、そういうことを目指している人たちがたくさんいます。でなのでそこで出遅れるとですね、でなんかこう先に国際標準みたいなものを作られてしまうと。で例えば今企業の間では国際的な企業がパリ協定の目標とどういうふうに整合していくのかということに関しての、まあ、ある種の基準を作ろうとしています。でその基準を先に作られちゃうと、逆に言うとその基準に合わない人たちっていうのはパリ協定に沿ってないねっていう感じの判断になっていくわけですよね。でそういうのって本当に日本のプレイヤーもどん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 積極的に参加しないといけないと思うんですね。でその時に政府全体の方向性がどっち行くのかよく分かんないということだと、多分ビッグアクターと呼ばれる企業であれ自治体であれもうなかなか前に出てこれないと思うんです。だからそういうのをある種煽るという意味でも外務省の提言の中ではそういうことをやってくださいねということを私なんかからは言わせていただいたというのが、まあ、個人的な。で最後に
皆さん多分気になっていると思うんですが、この外務省の提言って結局どうなのかということで、先ほど経産省の方からご説明があったみたいに、一応ですね、外務省の方は基本的に説明するときには、これは有識者が提言したことですからというただし書きをつけられます。これはあくまで有識者の提言であって、外務省がそのここに書かれていることそのものをですね、ポジションとして取るわけじゃないんですよということを説明する。ただじゃあその全くね、考えを取り入れないつもりで作ってるのかというと、まあ、そこは押して知るべしっていうぐらいのところでして、やっぱりこういうものを逆に言うと作らせて有識者に語らせることによって、若干硬直化しがちな日本の気候変動であったりエネルギーに関する議論をかき混ぜたいという意思は十分にあると思うので、皆さんは勝手に解釈をしてですね、ぜひ議論をかき混ぜていただければと、使えるところは使っていただいて、使えないところは批判をしていただければいいと思いますが、どうぞ使ってですね、こんなことが政府内部でも起きてるんですよねと、参考にしなきゃいけないんですかと、ないんじゃないんですかという感じで議論を巻き起こしていただければ、多分それを作る側に参加した維新としてはですね、大変ありがたいです。すいません、ちょっと長引きました。ありがとうございます。すごく気になるところですが、せっかくなので、質問がある方いらっしゃいますでしょうか。外務省としては報告書みたいなのをまとめ、方針というか報告書というか、そういうのをまとめるつもりがあるんですか。ただこれを有識者のその提言を受けたというだけで終わるのか、これをもとに外務省として国際社会でのやっぱり日本のプレゼンスを強めたいというのは河野大臣が考えていることなんで、外務省としての方針をきちっとこう何かの形で出す予定があるのかどうか、その辺はどうなんでしょう。私が知ってる範囲では今のところそういう予定はないと思います。2月19日に出したのがエネルギーに関する提言で、今度出すのが気候変動全般も含めた全体的な提言という形になって、その2つの提言が出されましたと。で、大臣に対して提言ですという形で出しました。で、その後大臣がどうお考えになるのかにもよりますが、ただ今のところはじゃあそれを受けて外務省としてこういう方針を定めましたということは期待はされ、まあ、アナウンサーは少なくとも我々に対してはされていませんので、ないんじゃないかなとは思っています。ただですね、それを材料に政府内の議論では議論をしていきますということはおっしゃっていますので、まあ、政府内の議論では、まあ、確実に使っていただけるかと思います。エネルギー調整懇談会も本当は、ね、大臣の私的な勉強会ということで、まあ、あまり変わらないような位置づけなんじゃないかと、ね、はい、思いますけれども、なので、ね、エネルギー調整懇談会の方だけなんかすごくこう重視されて参照されてという、そこにもちょっとどうなんでしょう。一言コメントがあるといいんです。あ、はい、あ、じゃあ高松さん、位置づけは同じであると思います。私も個人的な見解ですけども、見ててごもっともというところもあり、逆にこんな世界になれば逆に本当にそこに優位性があったら、もうすでに市場が選択してるんじゃないかとも思うんですけども、そういう意味ではですね、これは別にあと、まあ世耕大臣なんかも言ってるんですけども、河野大臣と思うところは一緒なんです。ただその現実があってなかなかそうもいかないところがあるということで、それちょっと話しとれましたけど、いずれにしても位置づけは一緒であります。あとはその外務省なりその経産省なり自分の省がどれだけその自分のところの考え方をまず取り込むかというところは、今は経産省関係、エネルギー庁の方とそれから外務省関係から話し合わされたんですけど、共に外務省というか、ダブルダブルで、すみません、共にですね、脱炭素ということを言われたんですね。そしてそれについての模索というか、いろんなことを言われたんですけれども、実は日本が今石炭火力の発電所を40、いやそれ以上40、ことによって47というか、それを作るということでね、やってるのはどう見てもね、許せないんですよね。で、先ほども言いましたけども、中国でも脱炭素を やってきて、脱石炭をやってきて、中国だけじゃなくて台湾も韓国もやってきてる、世界がそうなってきている、ドイツもそうですけどね、なってる中で、日本があえてまだ脱炭素なんか言いながら石炭火力を作っている、まあ、どうにもね、
これは意図的でしかない、あの今同じような立場、いや事務方は同じようなあの立場というか情報がね、あの私少なくとも私なんかよりもよっぽどよっぽどあの入ってくるだろうから、もうちょっとあの正しいというかね、あのふさわしい判断できるかと思うんですけども、それでもこの提言はちょっと全く意図的ではないだろうかと思わざるを得ないんですよ。このね委員を見てもあの私たちが望むあのこの人に委託してもまたは信頼できるというようなメンバーではないし、だからこそあの市民の声をあの反映してくれと、だからこれ不十分だから私たち市民の声を相手で、で私の考えはそれが偏ってるかもしれない、あの私は出す原発であるし反戦であるし、そういう意味では凝り固まっていますけどもね、でも弱い立場の人たちとかね、そういう今あの被災者も含めてその人たちにとってこういうその声をやっぱり生かして、それはあの日本だけではなく世界がそっち側に動いている、でここの本当数年でどんどん動いてきてしまっている、共同議定書からよりも今はもうパリ議定書からね、パリ協定の方でねなってきていることを事務方がやっぱりもうちょっと頑張ってね、経産省もやっぱり頑張って、先ほどもだからちょっと言いなかったんですけども、あのそれにふさわしいあのあの資料を作っていただき、私たちも多少なりとも見せていただきたい、そして考える素材にさせていただきたい、お願いします。はい、あの特に脱石炭については経済産業省とだいぶ大きな隔たりがあるかと思いますので、あの10期計画確かにありますけど、あの全てが建設されるわけではないと思っていますし、少なくともあの30年断面ではその、まあ、規制がかかってますので、まあまあ、そういう中で、まあ、最終的にはあのそういう方向に向かってペーガードを増えてやっていくということだと思います。いきなりゼロというのは難しいと思いますし、あとあの私の個人的な経験でもそのなかなか電力需給苦しい時に本当に大丈夫かとかですね、まあ、いろんなことを考えながら、まあ、徐々にその再エネの自立化その一方でペーガードさせていくと、まあ、そういうことなんだと思います。あのもちろん外務省は思いっきり舵を切られてますけど、どうしても我々そこの最後の供給責任というところもありますので、そこをヒント見ながらということだと思います。桃井さん、一言。これ以上言ったら、桃井さんが黙ってないから、はい、ありがとうございます。あのキコネットワークの桃井と申します。私たちあの40期以上のこの計画を全てあのウォッチしているんですけれども、全てが建設されるわけではないというふうにおっしゃるんですが、これまでのところ経産省は環境アセスメントで少なくともこれを止めるような気配は全くないし、あのここまでにアセス出たものは全てどんどん計画されあのアセスが終了し建設が始まり、あのものによってはもうどんどん動いていると。このままいけば本当に全部動きますよ。動くというか建設されちゃいますよ。まずその勢いを持ってあのものすごく今スピード感を持ってあのアセス進められてるし、アセス緩和されてあのどんどん進められてるということです。で、私たち既存の石炭火力発電所100基の分も今あのプロットしまして、その100基が40年を例えば40年で廃止するっていうことを決定してとしても2050年を超えてまだ動いている状況にあります。で今後その40基の計画がさらに上乗せされると、これからどんどん石炭火力発電所はあの設備容量全体が増えていって、2030年ちょっと前ぐらいに一番のピークを迎えるっていう、まあ、先行最大規模に2030年ぐらい迎える、まさにもうそのイギリスとかフランスとかやろうとしていることと全く真逆の状況を経産省が作っているということだと思います。で、もしそれが経てばそこから40年動かすということになった場合に、もうずっとその排出を固定化することになるので、やめるんだったら本当に今判断をしていくっていうこと、建設前の段階で判断するっていうことが大事だと思ってます。ありがとうございます。あ、そしたらちょっとあのお時間がありますので、山岸さんどうもありがとうございました。
エネルギー調整根と同じぐらいというか同じ重みのあるこの外務省の提言ですので、私たちもエネルギー調整根の提言だけが国の意見と思うのではなくて、これもぜひ積極的に活用していきたいと思います。続きまして、じゃあ原子力資料情報室の松久保はじめさんから、先ほど少し出ました原発のコスト、資産の、詳細についてご紹介いただければと思います。原子力資料情報室の松久保と申します。今日皆さんお疲れ様です。情報の解説をなるべく手短に済ませたいと思います。私ですね、2015年に発電コスト検証ワーキンググループというこれ経産省が得られたワーキンググループなんですけれども、その中でですね、発電コスト、原発が 10.1 円とですね、そんな感じで出されていたんですが、その価格とですね、今の価格を考えると明らかに原発の発電コストが LNG 発電、コストですね、高いという状況に今なっているということをちょっと今日ご説明したいなというふうに思います。まず発電コスト検証ワーキンググループどんなことをやったかというとですね、2014年プランモデルプラント試算、それ以外にいくつかやってるんですけれども、主に2014年モデルプラント計算でちょっとお話ししたいんですが、2014年に建設発電所を建設して、例えば原発であれば40年間運転して、で、さらにこれ廃炉した場合の総コストですねを、運転期間のその発電所が運転する生み出す 電気ですね、電気の量で割ったらですね、1キロワットあたり、大体いくらぐらいになるかっていうふうな計算をやったやつなんです。でその時にですね、出てきたのは原子力が 10.1 円とかですね、お手元の資料にありますけれども石炭火力が 12.3 円とかですね、で、原発が一番安いので、これは進めましょうという、お話になったわけです。でですね、ついこの間2017年の10月の31日にですね、資源エネルギー庁のウェブサイトにこういうコラムが出ました。原発のコストを考えるというコラムです。で、皆さんご存じの通りですね、原発のコストって世界中ではどんどん値上がりしていて、例えばイギリスなんかだと2兆円とか3兆円とかですね、トータルコストですけれども、2兆円とか3兆円とかっていう話になってきていてですね、これ安くないんじゃないかっていう話が出ているわけです。でそういったことをちょっと考えられたのかもしれないんですけれども、原発のコストを考えるというコラムが出ました。でその中ではですね、この、発電コスト継承ワーキンググループというの資産を引っ張り出してこられて、資産においてはこれらのケースが現実化しても火力や、再エネ発電より高くなることはない、発電コストの面で原発に優先されることは変わりないというふうな話をされています。でこれ、その対象費用が増えた時の話をされているんですけれども、で、その以下にですね、政策などの影響によってこの数値が変わることもあるし、いろいろ条件が変わってくると変わり得るので、エネルギー調整困難会でですね、これ議論しましょう、しますよという話もされていたわけです。で、エネルギー調整困難会でこういう話するのかなと思っていたら、全くされていなかったわけですね。でですね、これおかしいなと思ったんです。なんでおかしいなと思ったかというとですね、火力発電のコストで大体燃料費がですね、その発電コストの6から、7割、8割ぐらい占めてるんですね。で、その、2015年当時のですね、ワーキンググループ3時の、原油価格がですね、大体100ドル、バレルぐらいだったんですね。で、1バレルあたり100ドルぐらいだったんです。で、今、足元の価格を見ると大体40から60ドルぐらいなんです。なので半額になってるわけですね。で、例えば10円のものはですね、10円の8割がですね、8割だと4円です。8割だと、8円ですよね。8円のものが4円になったときにですね、トータルコストが6円になるわけですよ。でそういう状況でですね、原発のコストとですね、石炭火力とか、LNG 価格とかですね、そういったものを考えれば明らかにですね、これ直感的にこれ安くなってるんじゃないの、原発より安くなってるんじゃないのっていうふうに思ったわけです。で、計算してみました。で、ですね、2014年の時にですね、これこのそういった資源価格の変動とかですね、で原発のコストの変動ってですね、どういうふうに進むかというのでですね、単価分析というのをこれつけたんです。これすごいいいお仕事だと思います。計算書がやった。原発の感度分析としては、例えば、追加的安全対策費ですね、新規制基準対応ですね、これの費用が2倍になったら、例えば 0.6 円上がりますよとかですね、原発の開始措置、つまりは廃炉の費用がですね、2倍になったら 0.1 円上がりますよと、こういったことを書かれています。で、化石燃料に関しても同じようにですね、例えば価格が 10% 上がったら石炭だと 0.4 円値上がりしますよ、10% 下がったら 0.4 円ですね、下がりしますよということ、同じことをこれ書かれているわけですけれども、そういうふうなことをされました。なのでですね、これを使って計算してみました。とっても簡単な計算です。為替レートですね、これ2014年の時の、
価格です。で例えばですね、為替レートが105円で、今の足元の価格はですね、まあ、112円ぐらいですね、大体。この2017年の平均価格ですけども。で、資源価格はですね、石炭火力は、石炭価格はですね、97円だったんですけれども、あ、97ドルですね、すみません。97ドルだったんですけれども、足元だと99円、ちょっと値上がりしてるんですね。で、LNG の価格はですね、これ見たら分かるんですが、すごいんですね、半額ですね。842ドルだったのがですね、416ドル。まあ、原油もですね、まあ、大体半額ぐらいですね。で、原子力の関連費用に関してはですね、いずれも値上がりしています。追加的安全対策費、当時601億円と見積もられていたんですね。これが今884円、4億円ぐらいですね。で、排出費用はちょっと変わっていないので、このまましています。で、自己廃炉賠償費用ですね、これ、2014年当時 12.2 兆円というふうに見積もられていたんですね。で、これ、人口費とか出力とかです割ってですね、9.1 円ぐらい、あ、9.1 兆円ですね、っていうふうにしているんです。で今はですね、21.5 兆円という話が国から出ていますので、21.5 兆円で計算してみました。そうすると、まあ、大体16兆円ぐらいになる。で、最初に MOX 費用ですね、最初よりとかですね、MOX 燃料工場の、トータルコストですね、今、その当時に 12.21 兆円だったんです。で、今は 13.4 兆円なので、まあ、それで計算してみました。で結果ですね、手元の資料にあるんですけれども、2014年当時だとですね、原子力は 10.1 円で、石炭火力は 12.34 円、で、LNG 火力は 13.72 円、で、石油火力が大幅に上がって 30.6 円とかですね、まあ、そういった金額だったんですね。で、今の足元、2017年の試算でやってみるとですね、原子力は 10.72 円で、石炭火力は 12.4 円、で、LNG 火力は 9.17 円なんですね。つまり、NGが今、この、4つのですね、資産の対象を4つ試算してみたんですけど、この中で一番安い、ものになっているわけです。注目したいのは LNG 火力はですね、9.17円ですね、石炭火力よりも安くなっているというわけですね。なので、この、明らかにですね、2014年当時に試算した価格がですね、高かった、価格が高すぎたので、こんな金額になっちゃったんですね。で、ちなみに原発コスト、上振れ分もちょっと加味して計算し直してみました。自己リスク対策費に関してですね、日本経済研究センターが発表した、大体50兆円から70兆円ぐらいだろうという試算でですね、を代入してみました。で資本費に関してはですね、アメリカが、アメリカの政府のですね、エネルギー情報局というところが、やっている試算でですね、やってみたことですね、やってみました。で、あと自己頻度に関しては、そのワーキンググループの試算ではですね、4000路面に1回の事故が起きるという計算をされていたんですけれども、まあ、実際の事故頻度、大体国内だと500路面に1回、全世界だと3500路面に1回とかっていうレベルなんですが、で大体まあ2000路面ぐらいかなというふうな、まあ、ざっくりした計算ですね、これ、ざっくりした計算ですけれども、やってみました。そうするとですね、2007年で、ワーキンググループ、2014年のワーキンググループだと 10.72 円でしたけれども、例えば自己リスク費用が50兆円になると 10.27 円で自己リスク費用が70兆円だと 10.87 円で、これ、まあ、一番マックスの金額になるかなというふうに思うんですけれども、この金額だと、13.7 円から 15.98 円ぐらいかなと、いう感じですね。なので LNG 火力よりも明らかに高いし、石炭火力よりも高いというふうな金額になります。で、これグラフで見てみるとこんな感じですね。2014年当時だと、まあ、原発は 10.1 円ぐらいで、まあ、ただ、まあ、ちょっと上がるかなという感じだったんですけども、それが今だと、原発はむしろ、この3部署の中ではですね、少なくとも石炭火力と LNG に比べると、まあ、高いなと。なので、ワーキンググループ準拠で試算した結果でもですね、2016年当時、時点でですね、LNG 火力が最も安価な発電方法、これ2017年も同じですね。なので原子力に優位性があるとする計算書は明らかにこれ間違っている、価格優位性があるというですね、言い方は明らかに間違っている。で、ワーキンググループ準拠試算でも、ついでに言うと2016年に石炭火力はですね、2番目に高い発電方法になっている。少なくともコストの観点からですね、原発石炭火力をベース労働電源というふうに言うことはですね、明らかに間違っていると言えるんじゃないかなというふうに思います。で、ちなみにですね、これ補足ですけれども、最近プラスっていうですね、まあ、
アメリカの原子力関係の専門誌があるんですけども、これに出ていたのはですね、アメリカの発電大手で、あと一番たくさん原発を持っている企業です。23基の原発を持っているエクセロンという会社なんですが、そこの副社長がですね、もう原発は高すぎてですね、これから先作られることはないだろうと、アメリカ国内ではですね、いう発言をしているんですね。なので、もう日本もですね、そろそろその辺ちゃんと考えた方がいいんじゃないかなというふうに思います。はい、以上になります。お伝えいただければと思います。今日の資料なんですけれども、ウェブサイトの方にアップロードしますので、まあ、それ公開資料もたくさんありますし、見ていただければと思います。あ、すみません、はい、ベースロード電源というのを外しましたよね。原発火力とあの石炭火力、理由はあるんでしょ。ベースロード電源外しましたよね。名前書いてます。赤松さんです。今回いただいた提言の中ではですね、そういうことは触れられていないということであります。はい、いや、これ、全体整理、全体整理でベースロードを言うのやめたよね。そういう表現がないでしょうか。やめたよね。ベースロードって書いてないよね。重要電源って書いてある。あれなんでやめたの。なんですかね。ですけど、はい、それは多分ほんで再エネはね、再エネは次回のやつは主力電源って書いてあるし、変わってるよこれ以前と。で、理由はあるんでしょ。それは一つはその再エネを、それは30年50年いずれにしてもその主力にしていかないといけないというところのですね、まあある意味その、まあ、意気込みもこれって込めて幹部との相談の上そういうふうに資料が書いているものであります。で、別にベースロードというものは今の計画では存在していて、確かにその資料には書いて、わざわざ書いてないですけど、その存在自体がなくなっているわけではないんで、はい、その点はご理解いただければと思います。あ、本当にありがとうございます。それは今後の議論です。ベースロードがなくなったわけではないんですか。少なくとも今の2030年 の、 その計画を考える上では今は残っておりますけど、少なくともその先2050年を議論する上では、まずこの提言をいただいた中ではもうベースロードありきだという言い方はなされてないということであります。はい、これ審議会の方だよ。多分それは2030年で、その資料には確かに書いてないんですけども、別に書いてないからベースロード電源という考えがなくなったわけではないんですので、そこはご理解いただければ隠してもはい、ぜひ意気込みだけではなく具体化していただきたいんですか。以前にも何回か言ってた、ベースロードという考え自身がもう欧米ではもうおかしいと言われているということは前にもお伝えしてたと思うんですよ。ですから、せっかく消えてるんだから出さないでいただきたい。そうそうそう、消して消して。はい、はい、山岸さん、松久保さん、どうもありがとうございました。最後にですね、これ、まあ、今後なんですけれども、Eシフト、グリーン連合、キャンジャパンでは、エネルギー基本計画、原発ゼロで日本の未来を、切り開けという署名を集めておりまして、かなりこれ今続々と署名が集まってきています。そして、まあ、この Eシフトなど、ではなく 他の団体でもですね、同じ趣旨で、たくさんの署名を集めています。これをですね、5月の23日に、取りまとめて提出をしたいと考えています。ちょっとまた赤松さんにはその時に受け取りにいらしていただくと思いますので、またプロセスについて要望もさせていただくと思うんですけれども、ちょっとその中間報告ということで、各団体から、趣旨や現状ご報告できればと思います。最初にEシフトの署名について桃井さんお願いできますか。改めまして、コメントアウトの思いです。皆さんもうすでに署名書いていただいていると思います。ご協力いただいてどうもありがとうございます。
私たちのこの e シフトとキャンジャパンとグリーン連合の3団体で共同で集めているのは、今日もお手元にお配りをしています原発ゼロで日本の未来を切り開くと思って、それが内閣総理大臣と経済産業大臣宛てに提出することになっております。で、送り先としてうちの気候ネットワーク東京事務所に送ってもらうもの、それから先ほど大阪の方は稲岡さんの地球救出アクションの方に送っていただくということで、現在約4万5000ぐらいの署名が集まっているところです。で、まだ本当は今日出す予定だったんですけれども、出さずに5月23日ということになったので、引き続き集めていきたいと思っておりますので、まだもっとたくさんの人たちにお願いできればと思います。そして、この一方の、首都圏反原発連合と、それから公害地球環境問題問題会、こちらの方でも集めていて、それを合わせると全部で約10万以上ですね、の署名になるということで、まとめて提出をさせていただきたいと思っておりますので、赤松さんもよろしくお願いします。後ろの方にも今日署名ありますし、お手元の資料にもありますので、まだ書いてなかったという方は後ろで書いていただくか、もしくはオンラインで署名いただければと思います。木下さんからも。原発の脱通全国連絡会の方からいろいろな状況をやってます。全日本民営の木下さんの木下さんと申します。今日はちょっと参加させていただきましたけども、今お話しあった通り5月の23日ですね、4団体で、署名を出してですね、私たちも実はですね、このからのこの原発を約束ということで運動でやってきたけれども、いつもの経産省の方ともずっと混乱をさせてもらったりしてるんですね。やっぱりこのエネルギー基本計画がある限り、これにのっとってやっぱり、進めますっていうのはですね、最後の答えなんですね。なんとやっぱりこのエネルギー基本計画がどうなるかが、原発のですね、再稼働の問題、ゼロの問題も、コント問題だと、私たちは思ってますので、ぜひ、この、基本計画の見直し、今日もありましたけども、この議論の仕方も含めてですね、あれだけ、国民でもですね、原発はやっぱり全部含めたエネルギー政策は変えてほしいと。いう声が多いわけですから、何としてもこの署名をですね、大きな世論としてですねやりたいということで、今回ちょっと4団体でですね集まれば、かなりの数になるということもよく分かりましたので、ぜひ当日はお願いしたいと思います。私たちも実は今週の月曜日、先日ですね、河合隆二弁護士というか映画監督を招いてですね、この、原発ゼロの運動、今日もお話しした時、山木さんからもありましたけども、本当に今の再生可能エネルギーがですね、もう世界でもう原発の倍以上ですかね、今ね、エネルギーはなってます。そういう話も含めてですね、やっぱり大きな流れがあるんだということをですね、私たちも確信をしながら、一方でやっぱり原発をゼロにするというですね、運動がなくては、どうしても原発はなくならないというふうに私は思ってますので、この2つをですね、ぜひ大きな目標にしてですね、特に今回私たち署名はですね、議員とか、ね、国会の方に出すことになってますけども、やっぱり、政治の課題にしていかないと、やっぱり原発は止めないんじゃないかという思いもありますので、ぜひそういった意味でですね、23日は皆さんで本当に力を合わせて、たくさんの署名を集めてですね、本当に、経産省、それから国会に向けてもですね、大きな発言をしていきたいと思ってますので、本当にぜひですね、あと1ヶ月続けてですね、私たちも頑張りますので、共に頑張りたいと思います。よろしくお願いします。公害新聞の清水さん。私たちは、なくせ公害守ろう地球環境という目標で、リオからずっと温暖化の対策に取り組んできて、今日山木さんがお話しくださった、方向で、私たちも何としてもパリ協定を実行して、本当にこの温暖化、気候変動を止めていこうと、
地球環境を本当に守り抜こうということで、まあ、活動する中でそのためにも目の前のこの原発と石炭、このエネルギー基本計画をですね見直して行かなければそういう目標が達成できないということを非常に痛感しておりまして、特に私たちは公害被害者の団体と一緒に活動しているものですから、そういう意味ではやっぱりこのエネルギー基本計画を見直す、この問題を国民的に考えるという場合にやっぱり原発について言えば福島のこの原発被害の問題をねやっぱりしっかり考えながら取り組んでいきたいと思っていますし、石炭について言うと大気汚染喘息等で苦しんでいる患者にとってはですね、今まで排気ガスで苦しめられた上に、さらに石炭ということになるともう本当にダブルパンチなんです。でそんなことで大気汚染の患者団体とすればもう何としてもこの石炭を、ね、止めたいということで、原発と石炭を頼らないエネルギー政策に切り替えていく、もうそれは再エネ圏ないじゃん、そういう意味でパリ協定で世界の流れが決まったんです。それに背を向けている日本のこの今のエネルギー政策を何としても変えていく、そのまあ一つの大きな大事な今、焦点がこのエネルギー基本計画見直しですので、私たちも5月23日に向けてさらにさらに署名をですね広げながら一緒に取り組みたいと思います。よろしくお願いします。活動についていませんけれども、5月23日には半減連で集めている署名も、合わせて、提出発表したいと思っております。そうしましたら最後にいくつか、はい、せっかくあ関西から、はい、じゃあいらっしゃって、まだ1ヶ月あるんでね、いろんなところで、集会とかでねやっぱり取り組んでおきたいと思います。私3月21日一人で東京集会来まして、雨の中でしたけども、いろんな人もあって一人で100名ほど取ったんです。やはりなんていうんですか、隣近所とかそういうこれから憲法の集会とかいろんな集会があるんで、できるだけ持って行っていただいて、集めるということをしていただきたい。あるいは集めることによって広がるというそういうことになるかと思います。関西でもこれから頑張っていきたいと思います。ローソンの方にも上から置いてるけども置いてないということで、一応取り組んでくれという要請をしたり、協調組合ですけどねやってます。そういうことで、あと1ヶ月ですね、やはり数が多いということは一番大事なことだと思うんで、よろしくお願いしたいと思います。原発とエネルギー問題を考える12の疑問、これは再生可能エネルギーというと、火力が必要なんじゃないかとか、コストはどうなのかとか、原発が再稼働しないと原発がある地域の人たちが困るんじゃないかとか、よく聞かれる質問について、Eシフトのメンバーで分担して執筆して、まとめました。で、これ、エネルギー、ene-rev.org というウェブサイト、どうする日本のエネルギーのウェブサイトにこちら掲載をウェブサイト PDF でアップしていますので、ぜひダウンロードしてご覧いただき、ご活用いただければと思います。それから、この資料の中に、私たちのお金を日本原電東海第二原発の再稼働のために使わないでくださいと、これも最近のニュースで非常にけしからんということでですね、こちらも Eシフトからも呼びかけておりますので、ぜひこちらも今日後ろでも集めています。よろしくお願いします。それから具体的に東京ガスさんにもという、事業者の 方々にやめてくださいということも重要なので、この東京ガス、新しい社長に呼びかけようというアクションも呼びかけています。今日の集会ではやっぱりこのエネルギー基本計画 の、その基本政策分科会、そしてエネルギー情勢懇談会というプロセスがあるわけなで、そこで基本計画の見直し議論されているんですけれども、やっぱりそれが全てではない、それが国民の声で民意ではないという、ことが確認されたかと思います。外務省や環境省ではかなり違った方向での議論もされていますし、そもそも国民的 の声を反映するプロセスが、ちょっと2013年14年の時と比べても後退してしまうんじゃないかという危機もありますので、
まあ、私たちとしてはもう何度も何度もちょっと赤松さんにはお願いをしているんですけれども、まあ、求めるとともにやっぱり、まあ意見箱への投稿だとか、まあ、署名だとかパブリックコメントだとか、まあ、そういった形でもですね具体的に声を上げていきたいと思いますし、それをぜひメディアの皆さんにも国民の声ということで報道をお伝えしていただければと考えております。今日は井原さん、今はもう、ね、別の仕事されてるんですけどもお忙しい中、駆けつけてくださってどうもありがとうございました。また赤松さんもお忙しい中2時間いてくださってどうもありがとうございました。この声をですね持ち帰ってで中でどのように反映されるさしていくのかについてはぜひ井原さんにも聞いていただければと思います。はい、じゃあ今日は2時間 山岸さんもどうもありがとうございました。はい、じゃあ2時間ちょっとオーバーしましたけれども、今日はお集まりいただきましてどうもありがとうございました。頑張りましょう。